はいどうも皆さん、こんにちは、中野人でございます。今日はですね、全然動画に出してなかった機材の話をね、していこうかなというふうに思っているんですが、これですね、動画に全然出してませんでした。シグマの、100-400mmF56.3DGOSHSM というね、ライトバズーカという名前で親しまれております。超望遠ズームレンズになります。動画に出さなかった理由はいろいろあるんですが、これをね、買った経緯につきましては、ちょうど去年の梅雨時期ですね、6月とか5月末くらいにですね、以前使っておりましたシグマの 150-500mm っていう、これよりちょっと大きいレンズがありまして、それがどうもね、湿気にやられたようでカビが生えてしまったんですね。で、松島基地航空祭直前ということで、ズームレンズ、望遠ズーム、なんかね、一本何としてでも手に入れなければということで、シグマとタムロンの100-400を天秤にかけまして、ズームリングのこのね、向きであったりとか、あとは当時のね、価格の推移、中古での価格の推移を見まして、値段の低かったタムロンじゃなくてシグマを選んだというね、次第になります。この辺にいろいろスイッチとかついてますけど、使ってみて、シグマの100-400いいなって思ったところはですね、まずライトバズーカっていう名前がついてるだけあって、とても軽いですね。1キロ少しくらいしかないのかな。タムロンとも重量は大差ないとは思いますけど、全然軽くて、セブンリーとのバランスも良くてね、いいなというふうに思います。で、描写もね、さすがシグマっていうだけあってね、割とキレもあって良かったですね。そして AF もですね、カスタムとかは全然してないんですけど、そこそこ速くて追従性も良かったようにね、感じております。で、ちょっとここだけはいただけないなっていうところはやっぱりありまして、三脚山がね、ないんですよね。ライバルのタムロンにはついてるんですけど、で、あとは手ブレ補正がね、やっぱちょっとだけ弱かったかな。 400mm にしたらちょっとなんかっていう感じがあったかなっていうくらいですかね。ちょっとあれかなって思ったところ、ただそこを吹っ飛ばすくらいやっぱ機動性が良くて、描写も良くて、ね、AF も良くて、割と、個人的にはすごいいいズームレンズなんじゃないかなというふうに思っております。じゃあここで少しだけね、この100-400で撮った写真のお話をしていきたいなというふうに思うんですが、まずこのレンズ買ってから、まず初陣が2023年の松島基地航空祭だったわけですが、この時は三沢から F16 が来てまして、そのデモフライトをね、動きがとても速いんですね。松島の F2 以上に動きが速くて撮りづらかったんですが、そこをなんとかね、こう速い AF で抑えることができたかなというふうに思ってます。あとやっぱシグマレンズ描写もいいので、ね、編集ソフトと合わせることで結構カリカリな描写になって、ベイパーもしっかり捉えることができたかなというふうに思います。同じく F2 もね、曇天という悪い天気というか悪い環境の中ではありましたけど、しっかりとね、翼の上のベイパーとか、翼端から出るベイパー、あと機体もね、割とシュッと映ったかなというふうに思っております。で、続いてですが、そこからちょっと期間が空きまして、鉄道写真をね、撮りに行きました。今お見せしているのは石巻線を走る JR 貨物の、ね、DD200 という、ディーゼル機関車なんですが、まず1枚目はですね、かなり円形で捉えてみました。編集でちょっと色を上げてるっていうのもあるんですけど、こう夕方の、ね、光の雰囲気とかをうまく捉えてくれるなというふうに思います。描写の方もね、遠くを撮ってるんですけど全然問題ない描写で、300mmくらいだったかな、この時で撮ってるんですけど、周りの風景とね、絡めて撮りたかったので、やっぱりズームってすごく便利だなというふうに思いましたね。今お見せしてますのが、その遠くを走ってきた DD200 がずっとこっちまで、ね、線路をギューッとカーブして近づいてきて、
僕の目の前まで来てくれたっていうシーンですね。これが撮りたかったんですよね。まあ、デデ200すごい好きなんですけど、もうこの100、400をもういっぱいいっぱいまで引いて100ミリで撮ると、やっぱね、望遠端よりも引くと解像感、やっぱどのレンズでもそうですけど出るので、この赤とね、空の色とか光の加減、影の加減とかもうまく雰囲気捉えるレンズだなというふうに思います。で、そこからまた、少しというかちょっと経ちまして、セミネ飛行場祭りというのに行ってきました。で、今お見せしている写真は、セミネ飛行場祭りで、展示飛行を行ったホンダジェットですね。仙台空港から来てくれました。これもね、やっぱ飛行機にドカーン寄るのもいいと思うんですけど、結構低空飛行してくれたので、なんならあえてね、見に来てる人たちも一緒に写したらどうかなっていうところでズームをキュッと引いて捉えてみました。ちょっとね、軽く背景というか、こう見てる人がブレるくらいのシャッター速度で撮ったんですけど、まあ全然 AF も外してないですしね、まあ、距離が近いということもあるんですけど、描写も全然問題ないのかなというふうに。いやー、でもこれ撮れてよかったですね。ホンダジェット初めてこの時撮ったんですけど、本当にいい写真撮れたなというふうに思っております。で、最後の写真はですね、 F15 ですね。これは今年の松島基地航空祭2024年のね、航空祭になります。いやー、本当この F15 のアフターバーナー焚いてミニ旋回していくシーン、いやー、これ撮れてよかったなというふうに思います。これ本当は今縦になってますけど、横で撮った写真で、しかもギャッとすごくトリミングしてる写真なんですよ。本当に画面で豆粒くらいにしか映ってなかった。ビョーンと思いっきりトリミングしたんですが、AF もしっかり合ってて、あとはね、こう解像感ある描写のおかげで、このアフターバーナーの、ね、エンジンの中真っ赤っかになってる感じと、あと若干なんでしょうかね、尾翼とか主翼がエンジンの熱でモヤモヤってなってる感じと、あとは機体のね、グレーが空に溶け込まずにしっかり映ってるっていうね、やっぱ F15 これ撮れてよかったなというふうに思っております。はい、ということで、写真見ていただきましたけど、じゃあこいつの後継機種どうすんだとね、あんた飛行機とか撮ってるのに望遠ズームどうすんのって話なんですが、こいつの光景として、多分この動画が公開されてすぐくらいには多分もう届くと思うんですが、キャノンのね EF100-400mm の IS2 型をね、こいつの光景機種にしようかなというふうに思っております。まあ、なんで100-400純正にするのかというと、まあ、ずっと使いたかったレンズっていうのもありますし、あと純正ということでキャノンのね DPP とか、あとはボディ内でのね補正がしっかり使えるんじゃないかなというふうに思います。まあこの100、400を買った経緯自体が、その突発で欲しかったっていう理由だったので、あとね、描写とか AF の面でも 7D Mark II との相性を考えて純正回帰というふうにしようかなというふうに思っております。まあ非常にね、100、400まだまだミラーレス時代ですけどね、戦えるレンズではないかなというふうに思います。自分もね、まあ、また機会があれば使いたいレンズの一つかなというふうに思っております。ということでですね、まあほぼノー編集でお伝えする感じになりますかね、この動画は。っていうわけでね、100-400 使ってみてよかったよっていうお話でした。ありがとうございます。